今日はアメリカの季節や食材に合わせた料理を紹介するアメリカズキッチン、略して A キッチンです。12月に入ってホリデーシーズン、ホームパーティーも増えてきましたよね。そうですね、楽しいシーズンですね。ということで今日はホームパーティーなどに役立つ料理を紹介していただきたいんですが、はい、今日はですねピンチョスと呼ばれる一口サイズのフィンガーフードと、あとはですねブリスケットといって牛肉の煮込み料理をご紹介させてください。そうですか、はい、そしてホームパーティーといえばおもてなしですよね。そうですね、ホリデーシーズンにぴったりなおもてなしのティップスもお伝えさせてください。よろしくお願いします、はい。まず3種類のピンチョスから。1つ目は今季節の洋梨の生ハム巻きです。洋梨は皮をむいて一口サイズに薄く切ります。ゴルゴンゾーラチーズも同じように切り洋梨に挟みます。半分に切った生ハムを洋梨とゴルゴンゾーラチーズに巻けば完成です。続いて玉ねぎとグリエールチーズのタルト。パイにキャラメライズドオニオンとグリエールチーズをトッピングした一品です。まずはパイ生地。パイシートは使う10分前に冷凍庫から取り出し食べやすい大きさに切ります。フォークで穴を開けて180度に熱したオーブンでおよそ15分焼きます。この時生地の上に重しを乗せるとトッピングが乗せやすくなります。続いてトッピング作り。玉ねぎは薄く切ります。フライパンにバターを熱し玉ねぎを加えてきつね色になるまで中火で炒めます。タイムとバルサミコ酢を加えさらに15分炒めます。そこに細かく切ったグリエールチーズを加えて溶かします。グリエールチーズっていうのは、こういった溶かすのにすごく向いていて、チーズフォンデュとかに使われるため火をかけるとすごくとろけるチーズなんですね。塩と胡椒で味を整え、パイ生地にのせてサワークリームをのせれば完成です。3つ目のピンチョスはツナクリームのタルト。トッピングのツナクリームは材料を混ぜるだけ。パイ生地は玉ねぎとグリエールチーズのタルトと同じように用意します。オリーブ、ニンニクとケイパーはみじん切り。火を通さないのでしっかりと刻みましょう。ボウルに汁気を切ったツナを入れてフォークでほぐし、残りの材料すべてを入れてよく混ぜます。パイ生地にツナクリームをのせれば完成です。続いてメインのブリスケットの煮込み。牛の肩バラ肉を野菜と一緒にじっくり煮込みます。ニンニクはみじん切りにし、セロリ、ニンジンと玉ねぎは一口大に切ります。ボウルにニンニク、タイム、オレガノ、塩と胡椒を入れて混ぜ、ブリスケットにまんべんなくすり込むようにまぶします。そして全体に小麦粉をはたきます。このお肉なんですけれども、どういう部位のお肉ですか？これはですね、胸のちょっと下なんですね。割と脂身も少ないんです、実は。なのでじっくり煮込むのがポイントです。強火にかけたキャストアイラン鍋にオリーブオイルを入れてからブリスケットを入れ、両面およそ10分ずつ表面が色づくまで焼きます。焼き上がったらブリスケットを取り出し、そこにセロリ、人参と玉ねぎを入れておよそ7分炒めます。野菜の上にブリスケットを乗せ、ビーフスープとカットトマトを加えて蓋をしておよそ1時間煮込みます。鍋からブリスケットを取り出し、野菜をハンドブレンダーでピューレします。これでブリスケットとソースの出来上がりです。ここで秀子先生におもてなしのアドバイスをいただきたいと思います。素敵ですよね、ゴージャス。ありがとうございます。パーティーのテーマカラーを決めるとテーブルトップもですねアレンジしやすくなるんですね。ホリデーということで輝きをですねテーブルトップに持ってきたかったので、ゴールドとホワイトをテーマにしてます。真ん中に飾ったオーナメントはお土産としてゲストに渡します。ホリデーシーズン定番のくるみ割り人形でちょっとしたエンターテインメント要素も加えます。
またウェルカムカクテルも外せないおもてなし。ホストもですね、ウェルカムという気持ちを込めてお出しするんですね。コルトン先生のおすすめは、オレンジリキュールに1週間つけたドライクランベリーとシャンパンを合わせたクランベリーロイヤル。おいしい。合うと一緒に香りも上がってくると思うんですね。すごくオレンジとクランベリーの香りがふわっとしますし、クランベリーが泡で行ったり来たりしてます。おしゃれ。これでホリデーシーズンにぴったりのパーティー料理が完成。テーマカラーのゴールドとホワイトであしらったテーブルトップが3種のピンチョスとブリスケットの煮込みを引き立てます。素敵ですよね。ありがとうございます。もうね、こうやって並んでるだけですごく楽しい。まずピンチョスからいただきました。ゴルゴンゾーラのちょっとした臭みにフルーツがすごく合います。合うなと思ったところに生ハム。あ、これは最高。まろやかなチーズと玉ねぎの香ばしさがものすごくよく合います。オニオングラタンスープを飲んでいるようです。これもニンニクが効いてて、ツナサラダのちょっと上をいく感じですよね。すごい高級なツナサラダ。ツナサラダと呼ぶには申し訳ないぐらい。そしてメインのブリスケットは、ナイフいらないです。ほぐれてきますね。シュルッとほぐれちゃいました。歯もいらない。本当に柔らかい。1週間ぐらいかけて煮込んだみたいなお料理。ソースが周りの野菜から出てきたソースとはとてもじゃないけど思えないぐらい、このソースはソースでまた別に作ったぐらいの深みのある香りがします。と美味しくいただいたところでお知らせです。実は秀子先生、初めての料理本を出されたということなんですよね。はい。こちらニューヨークのおもてなしレシピなんですけれども、これからのホリデーシーズンにおすすめのレシピがたくさん載ってます。そして今日ご紹介した料理すべてこの本にレシピが載っています。はい。で、こちらの本はですね、ニューヨークの紀ノ国屋で12月20日頃発売予定なんです。ということで、今年のホリデーシーズンはこの本と一緒にちょっと素敵におしゃれにお過ごしください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。